皆様こんにちは、関田です。今回は10月27日全国発売シャネルホリデーメイクアップコレクション2023より限定アイシャドウルミエールグラフィックと限定ハイライトデュオプードゥルルミエールをご紹介していきます。シャネルの限定コレクションはいつもデザインもとても素敵ですが、今年のホリデーコレクションは特に可愛いですよね。今回限定で発売されているハイライトは2色のカラーがセットになっているタイプで、それぞれ単色使いもおすすめとのことでしたので、1色ずつの単色のりと2色を組み合わせて塗った時の質感やカラーの仕上がりについて、そしてアイシャドウは1色ずつの単色のりと2パターンのメイクルックをご紹介していきますので、少しでもカラー選びの参考になれば嬉しいです。またこちらのチャンネルでは他にもいろいろなブランドのクリスマスコスプレをご紹介しておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。シャネルホリデーメイクアップコレクション2023。インスピレーションソースは競争の20年代のきらびやかな文化や華やかなアールデコ様式。ホリデーシーズンを美しく彩ります。ご紹介していくのはこちら、ルミエールグラフィック。競争の20年代のきらびやかな文化とその魅力からインスピレーションを得たホリデーメイクアップコレクション2023の特別限定品。プラチナベージュ、ブロンズ、シマリングブラック、ローズゴールド、ダイヤモンドホワイト。光を反射し美しくきらめく5色がコントラストを描くアイシャドウパレット。パウダーの表面にはスパンコールのモチーフがかたどられ、ガブリエル・シャネルが手掛けた華やかなドレスへまばゆいオマージュを捧げています。目元に輝きをもたらし、魅惑的なメイクアップルックに仕上げます。続いて、デュオプードゥルルミエール。ホリデーメイクアップコレクション2023の特別限定品として登場する2色が一体となったフェイスパウダー。パウダー表面にはマドモアゼルが1920年代に手掛けた華麗なクリエーションを彷彿とさせるスパンコールのモチーフがかたどられています。ピンクシャンパンとクリスタルホワイトのセンシュアルで軽やかなシェードが滑らかな艶をもたらし、明るい肌に仕上げます。そして今回のホリデーコレクション限定デザインのギフトラッピングも登場。3種類のアイコニックなチャームの中から1つのデザインを選ぶことができます。それでは限定のハイライト、デュオプードゥルルミエールからご紹介していきます。こちらのハイライトはピンクシャンパンとクリスタルホワイトの2色に分かれていて、ブランドからの説明にそれぞれ単独でも組み合わせて使うのもおすすめとのことでしたので、まずは1色ずつ単色塗りをしてみて、肌の上でどんな感じの発色になるのか見ていきます。付属のブラシを使って塗っていきます。まずはこちら側の C ゾーンにピンクシャンパンをハイライトとして塗ってみます。発色としてはこんな感じで、一塗りでも結構しっかりとピンクのカラーが塗りますが、白っぽくならない肌なじみのいいピンク系なので、ほんのり血色感を与えてくれるハイライトとしても使えるようなカラーですね。はい、まずはピンクシャンパンのカラーを単色で塗ってみました。こちらの付属の毛足が長めのブラシにとって一度軽く塗った状態ですが、こんな感じでしっかりと血色感とほんのり温かみを感じるピンクのカラーが肌の上に塗ってくれます。白っぽかったり青みに寄っているピンクカラーというよりも温かみを感じるような暖色系のピンクカラーなので、高発色ですが肌にもしっかりと馴染んでくれるので、血色感をアップさせたいハイライト使いとしてもかなりおすすめです。そして粉質としてはこんな感じで、しっとりとしているパールのツヤが
肌に綺麗に密着してくれて、さらにその上から微細なラメも感じられるような、パールとラメによる贅沢なツヤ感を感じられるハイライトです。温かみのあるピンクカラーのベースに、よく見るとゴールドの微細ラメがキラキラ輝いているところが、シャネルらしい上品感と洗練感をアップさせてくれています。パールもラメもしっかりと輝くので、全く毛穴が気にならないというわけではないですが、これだけしっかりとしたパールのツヤ感とラメのきらめき感が乗るタイプなのに、そこまで毛穴が悪目立ちしすぎないというのは、さすがシャネルのベースメイクアイテムだなという感じがします。では続いてクリスタルホワイトです。クリスタルホワイトはこんな感じで、反対に塗っているピンクシャンパンよりもよりラメが大粒な感じがします。はい、こちら側にはクリスタルホワイトを単色でしてみました。クリスタルホワイトはこんな感じで、あまりパールによるツヤは感じにくくて、透け感のあるベースに大粒のラメのきらめきが乗るようなハイライトでした。ホワイトラメが輝くので、しっかりと透明感をアップしてくれていますが、ベースに透け感があるおかげで、不自然に白っぽくなってしまうホワイト系ハイライトという感じではないので、こちらも単色でもかなり使いやすいんじゃないかなと思います。引きで見るとよりこの大粒ラメが輝く感じがわかりやすいと思います。一気にホリデーらしい華やかなイメージに仕上げてくれますね。そしてこちらはパールによる毛穴目立ちは全く気にならないタイプなので、大粒のラメハイライトが苦手という方以外には使いやすいんじゃないかなと思います。それぞれ引きで見るとこんな感じです。温かみと血色感をアップさせてくれるピンクシャンパンと、大人っぽいニュアンスで透明感をプラスしてくれるクリスタルホワイト、カラーや質感も全然違ったので、単色でも楽しめるアイテムだなと思いました。それでは2色を合わせて C ゾーンに塗っていきます。2色を組み合わせるとこんな感じで、ピンクシャンパンのしっとりとしたパールによるツヤの上にクリスタルホワイトの大粒ラメが組み合わさって、一気に顔に立体感とツヤ感と発光感をアップさせてくれます。温かみと透明感のバランスが取れていて、とても可愛いです。近くで見てもこんな感じで、しっかりとしたパールによるツヤと大粒ラメのきらめき、両方を楽しむことができます。とても華やかなツヤ感とラメ感ですが、上品さもちゃんと残してくれているところがさすがシャネルだなと思いました。ヘルシーな印象に寄りすぎないこの絶妙な血色感、ものすごく可愛いと思います。では続いてはルミエールグラフィックをご紹介していきます。まずは1色ずつまぶたの上に単色塗りをしてカラーをお見せしていきます。まず左側から1色目はこちら、プラチナベージュ。今回の限定アイシャドウ、通常のレキャトルオンブルよりもかなりしっとりとしている粉質なので、まぶたの上にのせてもこんな感じで、一塗りでしっかりとカラーが発色してくれます。パールによるツヤがものすごく綺麗です。はい、まずは1色目。プラチナベージュはこんな感じでした。しっとりとしている粉質だったので、パレットを見たままのような発色を叶えてくれる高発色タイプでしたが、ベタッとカラーが乗ってしまうというよりも、ちゃんと軽さも残している粉質だったので、指でも綺麗に伸ばすことができました。少しくすんだベージュカラーといった感じの発色で、グラデーションのベースにはもちろん、ナチュラルな印象にしたい時に単色塗りで使っても可愛いんじゃないかなと思います。パールによるツヤをしっかりと感じるアイシャドウがお好きな方にとてもおすすめです。続いて2色目、ブロンズ。こちらはブロンズのカラーですね。1色目と同様、こちらも一塗りでもしっかりと発色してくれるタイプです。はい、2色目、ブロンズのカラーはこんな感じでした。1色目と同様、一塗りでもしっかりと発色を楽しめるようなタイプでしたが、こちらも軽さを感じる粉質なのと、ベースのカラーがふんわりと溶け込むような発色だったので、しっかりと陰影感を楽しめますが、指でも塗りやすい粉質でした。少しだけ寒色のニュアンスも感じるようなダークなブロンズカラーのベースに、よく見ると
ゴールドやレッドの微細なラメが輝いているところがとても可愛いです。一色でもシャネルらしい洗練感と高級感あふれる目元に仕上げてくれます。1色目と2色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて3色目、シマリングブラック。こちらも先ほどの2色目と同様、ふんわり感のあるベースに伸ばしやすく軽い粉質なので、指でも濃くなりすぎずカラー調整ができるブラックカラーです。透け感を感じることができます。はい、3色目のシマリングブラックはこんな感じでした。指で何度かしっかりと塗り重ねてもこんな感じで、シアーでふんわりとした発色だったのと、よく見るとシルバーのラメの他にも明るめのブルーのラメがキラッと輝く効果か、ブラックというよりもシアーなネイビーといった印象に使えるようなカラーでした。今年のホリデーコレクションはブラックのアイシャドウが含まれているパレットも多いですが、シャネルのブラックは中でもかなり使いやすいんじゃないかなと思います。続いて4色目、ローズゴールド。ローズゴールドはとても肌なじみのいいカラーですね。はい、4色目、ローズゴールドはこんな感じでした。実際にまぶたの上にのせてみると、ローズのニュアンスというよりも、オレンジベージュのような肌なじみのいいベースに、シルバーの微細なパールがぎっしりと詰まっているので、角度によってシルバーの透明感をしっかりと感じられます。ものすごく馴染みのいいカラーですが、自然に立体感も与えてくれるので、単色塗りでも物足りなさを感じないような、とても不思議で絶妙なカラーです。3色目と4色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。そして最後5色目、ダイヤモンドホワイト。ダイヤモンドホワイトは今回のパレットの中で一番大粒のラメによる輝きを感じられるタイプです。先ほどのハイライトのクリスタルホワイトのカラーのようなイメージですね。はい、最後5色目、ダイヤモンドホワイトはこんな感じでした。今回のパレットの中で一番しっかりとラメによるきらめきを感じられるタイプでしたが、ベースには程よい透け感が残っているのと、ラメも大粒ですが、とても馴染みがいいので、華やかさは出してくれるけれど、しっかりと上品さも保ってくれています。グラデーションのアクセントの上に重ねるのはもちろん、こちらのカラーをベースに使っても可愛いと思います。着てみるとこんな感じです。ではここからはルミエールグラフィックを使ったメイクを2パターンご紹介していきます。まずは1つ目のメイクです。まずローズゴールドのカラーを指に取って、アイホール全体にベースとして塗っていきます。かなり肌なじみがいいのに、絶妙に立体感が出るカラーがとても素敵だなと思いました。ありそうでなかなかないカラーだなという感じがします。続いてブロンズのカラーを指に取って、上まぶたの黒目の中心から目尻に向かって締め色として塗っていきます。少しクールなニュアンスを感じたり、レッドのラメが効いていたりなど、ベーシックにも使いやすいですが、アクセントが効いているところが可愛いです。最後にプラチナベージュを指に取って、上まぶたの黒目の中心にのせていきます。ベースに使った2色にもしっかりとパールによるツヤを感じましたが、さらにこちらのカラーを重ねることで、ツヤめきをアップさせていきます。付属のチップにも取って、下まぶたにものせていきます。絶妙なくすみ感があるので、下まぶたにのせても白っぽくなりすぎずになじませやすいです。はい、まずは1つ目のメイクルック、こんな感じで完成しました。今回の限定アイシャドウはホリデーらしい華やかで素敵なデザインですが、中にセットされているカラーは普段使いもしやすそうなところがものすごくいいなと感じたので、1つ目のメイクルックでは上品で馴染みのいいカラーを中心に使ったパールのツヤをしっかりと感じる普段使いもしやすいイメージに仕上げてみました。
ベースに使ったローズゴールドがかなり馴染みがいいのに絶妙に立体感を出してくれたり、最後に重ねたプラチナベージュもパールによるツヤを出してくれますが、ギラつかない大人のツヤ感といった感じだったので、3色を組み合わせても絶妙な立体感を感じつつ派手になりすぎない洗練された目元に仕上がったなと思います。どんなシーンでも使えそうなカラーも揃っているというところはとてもいいですよね。引きで見るとこんな感じです。続いて2つ目のメイクです。まずブロンズを指に取って、上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置までのせていきます。先ほどは締め色に使いましたが、今回はこちらを全面に出していきます。そのままチップにも取って、下まぶたのまつげの際に塗っていきます。続いてシマリングブラックを指に取って、少し太めの締め色として上まぶた全体にのせていきます。ブロンズとこちらのブラックを組み合わせて深みをしっかりと出していきます。最後にダイヤモンドホワイトを指に取って上まぶた全体にかけていきます。はい、こんな感じで2パターン目のメイクルックが完成しました。1つ目のメイクとは対照的に2パターン目はホリデーらしい深みをしっかりと出してラメによる輝きで華やかさを演出してみました。やはり今回メインとして使ったシマリングブラックが透け感があって柔らかい発色だったので、高発色のブロンズのカラーの上に重ねてもこんな感じで重くなりすぎずに絶妙なニュアンスをプラスしてくれました。ブロンズのカラーをベースに塗っておくことでホワイトラメの他にもレッドの微細ラメがアクセントになってとても可愛いです。どこか繊細さが残る仕上がりのところがとても綺麗です。着てみるとこんな感じです。はい、ではこんな感じで10月27日全国発売シャネルホリデーメイクアップコレクション2023からルミエールグラフィックとデュオプードルルミエールをご紹介していきました。今回のホリデーコレクションはこのデザインがものすごく可愛くて、見た目だけでもホリデー気分を高めてくれるようなコレクションでしたが、特にアイシャドウパレットは普段使いにも活躍してくれそうなカラーや質感が揃っていて、かなり使いやすいパレットだったなと感じました。パールによるツヤやラメが効いているカラーもシャネルらしい上品で繊細な印象が残るところがとても良かったです。そしてデュオプードルルミエールもパール感とラメ感どちらもしっかりと楽しみたいという方にかなりおすすめです。どちらも数量限定アイテムとなっておりますので、気になった方はぜひお早めにチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。